やりました。これは石鯛。石鯛のこれ何センチでしょう。22の30あります。30の石鯛今日やりました。今日の一番の大物です。今日の一番の大物です。やりました。生きがいいですわ、これ。石鯛ですわ。30センチあります。今日の一番の大物です。